俺のそばにいてくれ。いや、ただそばにいてくれるだけで十分なんだ。絶対に嫌。諦めて。そんな…くそ、どうしてだよ。うち頑張っとるやろ。ものすごく頑張っとるやろ。もう十分笑ったから帰っていいよ。足引っ張られて迷惑なんですけど。悪いけどさ、遠慮してくれない。俺のことを覚えてるか。なんでこんなことに。だが、現実は冷たいんだ。行くぞ。いつまでも嘆いてたって仕方ないだろう。嫌です。僕はこいつの亡骸をここに放置していくなんてできません。親友なんですよ、俺の最初で最後。迷惑にならないよ。気にすると思うか。選んでいたら何も始まらない。大事なのはお前が興味を抱いているかどうかだろ。何が聖剣エクスカリバーだ。可愛らしい子だな。お父さん、姉ちゃんが男引っ掛けて帰ってきた。ちょっとお嬢ちゃん、お兄さんと話をしよう。何、まさか。掘り当てろ。わかってるわよ、いつものことよ。じゃあ殺せなら殺せ。本当に脱ぎ出しました。俺はやるときはやる男だからな。入りますよ。このくらい。さあ、ポソポソ倒れなんて巻いてないでこそが入りますよ。最高でしょ。ちょっと待ってください。ボロリと行きます。キスくらいはありじゃね。よく見ると可愛いと思う。これ半分食っただろ。おいめぐみ、急げ。何ですか、セクハラですか。この非常事態にセクハラですか。前に手を突っ込まないだけありがたいと思え。できたらお姫様だ。やっぱ私のこと好きなのね。仕方ないな。やだ、下級悪魔にすら昇格できない。次すぐからじっとして目をつぶるな。女神なのに、私女神なのに。今です。やだ、かっこいい。ショタも全然いけるな。深海でショタとか言ってんじゃねえ。どうせなら私と諦めないでよ。お願い、お願いだから。何が本気だ。ビーチやるところだ。ゾンビになったら責任取ってくれる。ああ、責任取って。痛みを感じないっていいですね。洗いたいけどな。飛び出さないようにしてるんだからダメ。シャワー浴びてんのかよ。不潔じゃないですか、体が。至極硬直、目のやり場に困るな。書籍のことか。やっぱりウルマリンなのか。その格好。メイドの皆さんに古谷くんがきっと喜ぶからって。そのダメですか。よっ、ちょっと何するんですか。やだ、どこ触って。イデアを預けよう。おっさん、お父様、手相を奪うことは許さんぞ。これからも私の体大切に扱ってくださいね、古谷くん。私の結婚費用に使わせていただかない、いただかない。リョウさん、お会計。今お金ないから。え、でも本当にごめん。いつでも大丈夫なので。草を食べて生きていきます。リョウ先輩、本当に草食べてる。いらっしゃいませ。
今お金がなくて。ベース、私いいやつ結構持ってるんですけど。え、一本差し上げますから。いや、その二本ですか、三本がお望みですか。いや、まずはチケット。来月お金返してくださいね。私は約束破ったことない。前の返してもらってないです。年季入ってるよね。私も気になってた。相当使い込まれたヴィンテージものだよね。それはほら、すぐお金に換算しない。プレゼントかな。特にない。ポッチ、私はディングウォールとルフェの新作ヘッドレス、それとダークグラスのアンプヘッドが欲しい。メイド服似合いすぎじゃない。 MV はポッチを水着にしよう。再生数稼ぎには多少の犠牲も必要。それかガムテープ巻いて海の上で引かせよう。ポッチちゃんでお金儲けしようとしないで。何か頼んでください。誰かお金貸して、それでギャランティーの方。え、まさかただで人を使おうってわけじゃ。ごめんね、ポッチちゃん、バイト代の中から払わせるから。そんな殺生な。食べてなかった。アイスは無限に食べれる。アイス代も返してください。期待してるよ。はい、バイバイ。かっこいい。電車新幹線の展開、返します。なんか覚えある。こちらチョコクレープです。両方買って一口ちょうだい。もちろんです。ナチュラルにたかるな。何でも言ってくださいね。そういうこと言っちゃダメだよ。早速だけど牛丼おごって。たくさんもらってるけど常に金欠だよ。てれ、どこが褒め言葉に聞こえた。嬉しいよね。ノルマも4分割。素直な言い方しなよ。女子高生から金巻き上げる貧乏バンドマンだとか思ってんの。え、違うんですか。この前の電車賃返してもらってない。ぼっちちゃん、返してもらってないお金ある。お姉さんからは、うん。ブズども、返すの遅くなってごめんなさいって言え。遅くなってごめんなさい。Falling, falling, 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 falling.
が死んだらこのマフラーは捨ててくれ。俺のことは忘れて。ごめん。イカサ、お前が大嫌いだった。まあ案外すぐにいい人見つけてあっさりくっつく気もするな。やだ、そんなのやだ。お帰りなさいませ、ご主人様。ガンガン。はい、猫さんですよ。おいしくなれ、おいしくなれ。おめでとうございます。ああ、いいな、私も佐藤さんみたいに美人だったらね。そんな、私皆さんのニコニコした笑顔可愛いと思います。だからもっと笑ってください。ほんと殺してやりたい。殺しちゃダメ。俺を止めてみせろ、勇者ども。進撃。好きです。早速エッチしましょう。たまるか。イチャイチャしましょう。断る。付き合ってください。え、なんだって。 I love you。 うんこでも嬉しいです。キュンってなりませんか。なるか。いいですよ、いつきのものでしょ。その通りです。するの。私もゼンナの先輩だったら一日中見ていたいです。温泉とか行きましょう。あなたの妻より。誰が妻だ。なんで見てるんですか。ゼンナになるんだからどうでもいいじゃないですか。にゃ、一生ついていきます。先輩、何をされてもいいです。めちゃくちゃにしてください。はじめまして、先輩の妻です。ほら、じゃあ未来の妻です。心残りなので次はもっと頑張ります。頑張らなくていい。いつき先輩と私の結婚。アホか。私が先輩のこと世界で一番愛してますし。子供か。付き合っちゃえよ。はいはい、認めますよ。俺はカニコウのことが好きだ。好きだし付き合いたい。ぶっちゃけ結婚したい。